ハローハロー、さくらこです。いやどうでした皆さんって聞いてしまうよね、どうしてもね。昨日のグッズ販売の成果は、君それ前回の絵で言ってね私惨敗いや前回はですね、もう本当に強者のお友達がね、私のためにゲットしてくださった、これはまた別の方がプレゼントしてくださったってなことでさ、なめんなよっていうね、まあ、そういう私だったわけですよ。で、もともとね、もうダメなんですもん考えるだけで、だからなんかこのなんか並んで買うとか、並んで何回もこうやってやってチケット買うとかさ、もう鼻から参加しないタイプなんですよね。もうそれだからいいです、もうそこの楽しみを享受できないの、そういう人生を受け入れますって思ってる人間でね。で、今回もね、その前回の強者がね、できるかどうか分かんないけどやってあげるよって言ってくださったんですよ。それで私ももうもうもういやお願いって言いそうになったんだけど、でもやっぱりその私のこのチャンネル、風くんチャンネルではないけれども、最近風くんのことばかり話させてもらってるし、風さんのファンとつながらせてもらってるからね、そういう人間としてはやっぱりちょっとね、一遍ね、そう経験せんといかんと思ったんです。だから今回私が欲しかったのは物で、グッズではなくて、もうその何も分かってない状態で、でもグッズを、このグッズを買うというこの戦場に参入するという、そういう体験をしたかったんですね。えらい体験やったわ、もうちょっともう今度無理かもみたいなね。そして一応ね、5時が始まる前にログインをしておくというのもやったし、で、私が欲しかったのはコーヒーフロートの S 激戦区、それもね、風くんが来て歌を歌ったからとか、コーヒーフロートという名前をね、ご実家の喫茶店のご縁もあってつけたとか、そういう情報が流れたから欲しかったんじゃないんですよ。3枚の T シャツの中では私の好みはコーヒーフロートだったんですよ。だからまあ、もうコーヒーフロート S サイズ一択で行こうと、でもう迷わない、もうそればっかり頑張って、手に入らなかったらそれも運命だねって諦めようって思ってたんです。で、まあ、ちょっとねよく書いてあと値段的にマスクも入れたら5000円くらいですか、歯磨きもとか、歯ブラシもとか、まあ、思ったりして。でもなんか前やった人の話によると、一つ買えたと思って、バスケットに入れたと思って別のを買いに行ってる間になんかダメになったとか売り切れてたっていう話を聞いたから、もういやじゃあ分かった、歯ブラシやめとこう。そしたらもうこの一択コーヒーフロートだけ言ってね、買い物なんかもね、更新しながらさやった、全然繋がらない、5分が経った、もうその時点でうわーもうあかんわと思って、でちょっと今ねこう何ていうの、ネットの状況が悪いんですよ普段より。いつも上げてる動画がね3倍ぐらい時間がかかってるから、その売り手さん側 のシステムの状況もね、了解なさったっていうことですけど、こっちが悪かったらどうしようもないですからね。でそこを改善するという努力もしないまま戦場へ裸で丸腰で行ったようなもんでございます。5分経っても10分経ってもダメで、そのこの リニューするだけでも泣いてきて、パパパって画面が出て、うわー出てた、オフコーヒーフロート出てきた S、 うわーやっぱり開けといてよかったー言ってねやるな私と思いながら見たらしいな、ね、OCDS ってなっててね、でもガーッて頑張ってって言ったらソールドアウトってなって、そのソールドアウトが分かるまでにもものすごい時間かかってて、フロートの S 一択、それがない場合は綺麗に諦めますって思ってたくせにいや M はどう、いや L、 いやもう XL でも何でもいいってね、全部ダメ、ちょっと他の色はあれだったんで、まあ緑かな言うて緑行く同じ工程でダメあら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 言うてね、あマスクよ、前から欲しかったんじゃんマスク、そうもういいマスクでもいい言うてねした、さすがにマスクはパンって入ったんです、バスケットに。やったぜ、やっとマスクゲット、でマスク800円送料1000円言うて、あら昔の私の仕事の売れない時代の仕事でね、ギャラより高い交通費やな思いながら、打とてる場合やないなとか言いながら情報を入れる、でまたそのステップがこうあるいくつか段階があるじゃないですかね、1個入れて次になかなかいかないのよ、それを一定で祈りながらやっと最後まで行って、はい決済じゃあこれでどうじゃ、えらーいって出てくる
直そうと思ったらまたアクセスできないというようなことが何度も何度も繰り返され、そして2回目、今度こそ気合だというまた同じようにもうステップかけて時間かけてかけてかけてやっと決済の、はい決済タラララッタタエラー、もうその時点で35分ぐらい経って言って、いや3度目の正直言って、またそれこれ普段さ結構あのさーっとことが進んでいく時でも2回入り同じこと入れさせられたら結構な萎えるじゃないですか。それがその一つ一つのこう段階がさ情報を入れていくのがさっさかいかないわけですよ。それをこうまた3度目の正直か次のステップまで今度こそ言うてやって、今度こそお願いします決済エラーもうあの泣えたもうなんでやねんとかうわーとかあのお見せできないような私が展開されました。そこでさ、本当の自分ってどうやってつながるんですかとか、うちなる声ってどうやって聞くんですかとか言って、まあ、瞑想したりとかね、いろいろ方法はあるけれども、私はねネガティブなものが出てきた時ってもうすぐチャンスだと思ってるんですよ。なんでそんなに腹が立つのかとか、そもそもそんなに欲しくなかったのにとかさ、いろいろこうね、まあ分かるよ分かる、腹立つわそらとね、よしよししながらですよ、まあ、いろいろ自分に問いかけていくということによって、まあ、いろいろ自分が分かっていく、ちょっとね、あの観察をするっていう余裕が出てくるとちょっと助かるじゃないですか。今度電話かけてクレームしたみたいな下まぐ感じになっちゃうじゃないですかね。そういうあのところには行きたくないからさ、まあ、あの自分で何とか処理しようとまずはで、そう思ってるから、なんでそんなにちょっと今気持ちはどう動いてるんだろうと思って、わーいですよね。でその後なんかこう萎えるわけよ。拷問っていろんな方法があるんだけど、細かい作業をね何日もかけてやらせるんですって。でうわーやらして、あともう一歩で完成っていう時にズッて靴ずんだ。でもその精神的苦悩って拷問なの。プチ拷問味わっちゃったわけよ、私としては3回も。でそれだけやっぱりうわーっていう精神的打撃はやっぱりあるよね。それでこう萎えるっていうのがあり、そして出てくるものはなんていうの、無力感、そして無能感ね。あれなんでマスクの1個も買えないんだろうと、あんなにこうポンポンポンって買えてる人もいらっしゃるのに、何が劣ってるんで、そりゃそうよね、勉強してないんですもんね。丸腰で戦場に行ってるんですから、やっぱちゃんと行ける人はあのそれなりのこう作戦を持ってらっしゃると思うし、あの技術も持ってる。それってやっぱメンタルセットが違うと思うんですよ。やっぱ今まで いろいろこう買ってきてるから、私は結構なんか手に入るのよねって思っててことに望む人と、いや私こういうのいつもあかんからって思って望む人と、その結果はもうやる前から明らかっていうのもあるな、あそうだったなとかにも思ったし、まあだからそこまで本当に欲しくなかった、そこまで欲しくなかったのに、それだけ労力をかけて時間もかけると、やっぱりこう手に入れないなくてはいけないみたいな気持ちになってくる、この人間の面白さ、恥ずかしいっていう気持ちも出てきたかな。だってこれなんかこういう話になるじゃないですか、どうですか、いや私バッチリここでうふう言うてね、そのためには皆さんこんな風にやったらいいよぐらい言って役に立ちたいとか思いながら、これじゃ役に立たんダメだったーってね、あ恥ずかしいってちょっと思ったり、それとかそのこのセルフダウト、私やっぱり本当のファンじゃないのかなとかさ、そこまで欲しいって思ってないもんなとかさ、あのそうなのよ、もうぶっちゃけて言っちゃうと白状しちゃうとね、あんまり私そのね、そのスターがの食べてるものとか見てるものとかプライベートにそんなに興味がないのかもしれないんですよね。家族も可愛いからその可愛さを喜びたいっていうのはあるけど、でもなんかその同じもの着たいとか食べたい飲みたいってあんまりないんですよ。そうやろ、そもうそっとしといてあげようよみたいな感じでさ、私は私の食べたいもの食べるしみたいな、そこはファンじゃないのかもね、これね、まあそんな私がいたりとか、究極的にはやっぱりなんかちょっと傷ついてる自分がいるんですよね。でそういう、 こうネガティブなものがバーッと出てきて、でもそんなままじゃやられちゃうじゃん、やられちゃうのから立ち上がろうとすると、やっぱそれは人間は怒りを使うんだね。なんやねんと、
なんやねんこれっていうね、こう怒りが出てくるっていうね。で昔ある方がその怒りっていうのはね、必ず愛と裏返しなんですよって言われたことがあった。その時は分からなかった。でも大抵怒ってる時ってね、愛されてない、愛が欠乏してるって思ってることって結構多かったりするんですよね。ズズさんの言葉の中にさ、やっぱりその生身の人間だからだ、特にさ、まあ、あの儲けるとか売れるとかそういうことじゃなくって、本当にその聞いてくれる人がちょっとでも元気になったらっていう思いで作ってるアーティストの気持ちを大事に、いろんなことを全部ことを進めてくれてる人たちだからさ、だからこそそのあまりにもえげつない言葉で叩かれたらそれは傷つくっていうのはもう本当に本心だと思うんですよね。そう、それもよくわかる。でその時思いませんでした、みんな、誰がその暴言吐くのはと、私は絶対そんなことしないって思いませんでした。しないんだと思うんでしょ、しないと思うけど、でもそのわ紙一重やなって思った。私そんなに物が欲しいと思ってなかったのに、これでしょ、これがもっとさ、本当にこうファンの王道行く人で、もう風邪絡みのものは絶対欲しいとか思って、本当に欲しかった人が同じ道を通った場合に、怒りのその裏には、こんなに好きなのに、こんなにいろいろ思ってるのに、あのグッズが買えるという形で答えてもらえなかったっていうね、傷ついたその暴言を吐いた人の傷ついた感じっていうのをね、がね、ちょっと見えた気がしたんです。それは私のうがった見方かもしれないけどね。あ、というかこういう状態に陥った時、愛が必要なわけじゃないですか。もう悔しいの分かるよって言ってほしい。何この虚しさって、虚しいよなって分かってくれる人が欲しい。こんなに虚しい、悔しいって思ってるのに無能感に苛まれてるのに、軽々と手に入れてる人を見てね、開封の儀とかやられたらもうムカつくよね。おまけにそれにコメントで、よかったですねって入れなあかんってのはもう大変。そう思った時にね、私この間開封の儀というのは初めてやらせていただいてね、皆様に見守られてさ、よかったねって言ってもらえて、なんかもう出産したような気持ちでね、これはこれで本当に楽しいことだなっていう素晴らしい体験をさせていただいたけど、まあそれと同時にね、やっぱり嫌な思いさせたりもしたんだろうなと思ってね、ごめんなさいね。正直な気持ちにも大事にしてほしいなと思うんですけどね。でもその消化の仕方よ、そこ今日こんな長いことを喋ってごめんね、最後が一番大事。それでね、これも私のうがった見方かもしれないけど、昨日そのコーヒーフロート、噂のコーヒーフロートを着て、風くんが歌を歌ってくれたじゃないですかね。あの Who can I run to when I need love when I have this empty space、 この虚しさを、どうしようもない虚しさを抱え、それって自分では気が付いてない、自分では怒ってる、自分ではこれが正義でしょって言ってるつもりだだけ、でも本当の奥の奥は傷ついている、欲しかった愛がもらえていないっていう、そういう気持ち、本人も気づいてない、多分そういう状態にある時どこに向かっていったらいいのか、そういう気持ちをどう表現していくのか、もうその怒りのまま、上に出てきている怒りのまま相手にぶつけていくのか、それとも Ask your spiritual self You know, then you knowね、風くんがあのたった一行で書いてる、愛が必要な時、今愛が必要って思う時にどこに向かって駆け込んでいくのか、まあ、それは表現、どう表現していくのかっていうことかもしれないです。あの拡大解釈するとね、 Ask your spiritual self、 人間の自分の人間の本音を、バカ野郎、悔しい、なんやねんの、喜んであげれるか、まあ、それ本当でも、 それも無視しないのが大事だと思いますよ。だってそれが私たちだから、それも全部感じきって、だけど最終的に、ああ私は今傷ついている、悲しいと思ってる、まあ愛が欲しいそういう時に自分のそのスピリチュアルな存在の部分に問いかけてみよう、聞いてみよう、目を閉じて、まあ、なんなんの歌詞からもらうとするならば、目を閉じて心の耳を澄まして、優しい気持ちで、これを入れてるところがすごいなと思うな、優しい気持ちで答えを聞いて、そうしたらどうやって今の気持ちを消化していったらいいのか、表現していったらいいのか、そういうのを、答えが、あなた自身の、私自身の答えが分かるよ。
よっていうことをあのタイミングであの歌とあの一行のメッセージで彼は伝えてくれてたんだなと思って、だあのビデオを見てコーヒーフロート買おうっていうのそこもやけど、やっぱり本当に彼がいつもと同じようにいつもと同じところから人間の愛じゃなくて家族好きっていう、そもそもそれも大事ですけど、そのもっと奥にあるみんなに共通している深い深い深いアンコンディショナルラブ、神様と同じような、そんなとてもいけないけどね、でも行く努力はしたいよね、またそういうところからっていうことね、彼はあの一行に込めてたんじゃないかなって思ってね、またもんなもう本当に子供より若い子にやられましたというお話でございました。はい、今日も踊ります。なくてもキラリー。